우연히 창고에 갇힌 주인공들, 거기서 클리셰 마냥 넘어지는데 그렇게 분위기가 무르익으며 묘해지던 순간 그 애치치한 상황을 제대로 들켜버린 둘. 거기다 남주의 짝사랑 상대도 그 장면을 직관했죠. 이게 대체 어떻게 된 거야? 거대 야쿠자 조직의 외아들인 남주. 그의 꿈은 그저 평범하게 사는 것이었죠. 하지만 그 평범을 부셔버릴 새로운 인물이 등장했으니 ごめん、急いでたからごめんなさい。なんだ一体。一条くん、どうしたのその怪我。 남주를 걱정해주는 인물은 짝사랑녀 오노데라. ダメだよ。バイキン入ったらどうするの？ほら。 진짜 너무 상냥한 미소녀 오노데라. 잠시 행복에 잠겨 해벌레하던 중 よーし、転校生を紹介するぞ。入って桐崎さん。 그 전학생은 남주에게 니킥을 날렸던 이문의 소녀였죠. あなたさっきの。さっきの暴力女。何よ暴力女って。さっき校庭で俺に飛び膝蹴り食らわせただろ。こっちは謝ってんだから許してくれてもいいでしょ。それが謝ってる態度かよ。このサロ女。誰がサロンだよ。 그야말로 최악의 첫 만남을 기록한 두 사람. 두 번 다시는 얽히고 싶지 않았지만 てめえも最近のギャングとの構想は知ってると思うが、それがいよいよ全面戦争になりそうなのよ。大丈夫なのかよ戦争って。そこでだ、お実は向こうのボスとは古い仲でな、奴にもてめえと同い年の娘がいるらしいんだが、そこで楽よ、おめえその子と恋人同士になってくれねえか。はあ。まだやるって決めたわけじゃ。でも彼なかなかイケメンらしいよ。あれこの声。こちらがその桐崎千棘お嬢ちゃんだ。おめえら二人には明日から3年間恋人同士になってもらう。無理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 。こいつと恋人同士なんて絶対無理。そうだぞ親父。こんなやつとうまくいくわけねえって。 하지만 거기서 쳐들어온 여주 쪽 조직원들. 見つけましたよお嬢。秀英組のクソどもがお嬢をさらったというのは本当だったようですね。クロード。 그리고 어김없이 등장한 남주 쪽 조직원들. 今まで手加減してやったけどの今度という今度は許さへんぞ。 이건 뭐 사귄다고 하지 않으면 지금 당장 전쟁이 벌어질 상황. 이 틈을 노려 사귀는 사이라고 소개한 보스들이었는데 なんで俺がこんなゴリラ女と。誰がこんなもやし男と。こともあろうにお嬢をゴリラだとは。坊ちゃんに何してくれとんじゃ。坊ちゃんに手出したらぶっ殺すぞ。坊ちゃん、坊ちゃんたち本当に恋人同士なんすか。まずい。 이건 뭐 연기를 하지 않으면 난리가 날 상황이었기에 얼떨결에 위장연애를 시작해버린 둘이었습니다. 그리고 시간이 지나 주말엔 ごきげんようダーリン。突然で悪いんだけど今からデートに行かない？ 주위의 압박 때문에 결국 데이트까지 하게 된 둘. 온 조직원들이 그 데이트를 감시하고 있었죠. なんでこんなことに。こうなったらやるしかねえだろ。つっても俺は今までデートどころかまともに女子とお近づきになったこともねえんだぞ。 물론 망상 하나는 오지게 했던 남주. 머릿속에서는 오노데라와 매일매일 데이트했었지만 何これマッツ。なんでこんな豆使ってんの。バカじゃない。私これ見たい。 CM で見て爆発とか超派手で面白そうだった。喉乾いた。ジュース買ってきて今すぐ。 어째 상상 속 오노데라 다르게 앞에 있는 건 고릴라 같은 여자였죠. くそやっぱり可愛くね 그리고 그 주스를 사러 간 순간 클리셰 마냥 또 양아치들이 등장했으니 え。なあいいから俺らと遊ばね。絶対楽しいからさ。 거기다가 성희롱까지 일삼는 이 녀석. 지금 당장 목숨이 날아가 버리려던 그때 いやーごめんなさいね。こいつまだ日本語全然できなくてさ。なんて 그리고는 여주의 팔을 잡고 자리를 벗어납니다. なんで止めたのよ。不良から女の子を救ってヒーロー気取り。言っとくけどね、私ならあんな奴ら2秒で。そうじゃねえ。殴る相手くらい選べって言ってんだ。勘違いすんなよ。あいつらをかばってんじゃねえ。ああいう殴る価値もねえやつを殴るってことは
自分も同じ土俵の人間だって認めることになるんだよ。 하여간 준나게 멋있는 말을 하는 남주. 그 믿음직한 모습에 어느 정도 마음을 열게 된 여주였지만 아주 칭칭거리며 부끄러움을 숨깁니다. 初めて男に手を引かれてしまった。深く。ほんとよくわかんねえやつだなあいつ。ったく、このデートが小野寺とだったらな。だったらほんと夢のような。今呼んだ。 거기서 때마침 등장한 오노데라. 갑작스러운 등장에 쌉당황한 남주였는데 でも驚いたよ。声かけて驚かそうと思ったのに急に私の名前呼ぶんだもん。いや、それは。何考えてたの？ 아 진짜 춘나게 예쁘죠. 한편 화장실에 온 여주는 お嬢とあのガキの様子がさ、ああヤクザんとこで見たラブラブっぷりが見えねえっつうか、どっか不自然なんだよな。喧嘩とかしてたしなんか怪しい。 그 오해를 풀어야 했던 여주. 연인 모드로 살갑게 남주를 불렀으나 桐崎さん。今一条くんのことダーリンって。 오해를 풀어보려 해도 조직원들이 보고 있는 상황. そうなのよ。実は私たち付き合いたてのラブラブカップルなの。もう彼ったら私にぞっこんで。桐崎。そうよねダーリン。は？別にゾッコンじゃねえし、つかこいつが勝手に言ってるだけだし。そうだ。私用事思い出しちゃった。先に行ってるねダーリン。じゃあね小野寺さん。 이건 뭐 누가 봐도 수상한 상황. 그 수상함을 놓치지 않는 클로드였고 なるほど。今日で尻尾こそつかめなかったものの確信した。やはりこの二人何かある。あのな小野寺、俺たち本当は違うんだよ。本当言うと恋人じゃ。分かってるよ一条くん。もう言わなくても大丈夫だよ。だって二人ともすごくお似合いなんだもん。本当はラブラブなのって見ればすぐ分かるよ。ダメだ、完全に俺たちを恋人だと思ってる。 한편 거기서 떠오른 한 가지 의문. そうだ、今ならちょうど二人きり。このペンダントどっかで見たこととかねえかな。例えば子供の頃とか。 저 펜던트의 정체가 뭐길래 저러는 거야? 그 펜던트는 어렸을 적 첫사랑과 약속했던 물건. 나중에 성장해서 만나면 결혼하자는 증표였죠. 항상 소중하게 간직하고 있었던 남주였으나 ないよ一度も。じゃあ私もう行くね一条くん。どうしよう私嘘ついちゃった。 どうしよう。ますます聞けなくなっちゃったよ。 한편 우리의 남주. 내심 오노데라가 그 첫사랑이 아닐까 기대했지만 그 기대는 산산조각이 나고 말았죠. その上完璧俺と桐崎が付き合ってるって思われたし。とにかく今日すぐ小野寺と話してこの誤解をさっさと解こう。 라고 생각했지만 이거 학교에 소문이 나버렸으니 お前ら付き合うことになったんだってな。末永くお幸せに。 급하게 오해를 풀려 해봐도 二人が怪しいのが確定的である以上、一刻も早くあのガキの尻尾を捕まればならん。みんな俺たちはカップルじゃなくて超ラブラブカップルじゃっちゅうの。 또다시 거짓말을 할 수밖에 없게 된 주인공들. 점점 돌아올 수 없는 길로 들어가고 있었죠. ずっと小野寺に公開されたまま一言も話せずにそのまま卒業。うわー、そんなの嫌だ、嫌すぎる。せめてもう一度話を。つってもどうしたらそんな機会。あれ一条くん今帰り。 거기서 때마침 등장한 오노데라. 기회다 싶어 오해를 풀려고 해봤으나 いやでも待てよ。でもなんでそれを私にだけ言うの？やばい、なんで答える。君にだけは勘違いしてほしくないから、そう思われていたくないから。そんなの告白同然じゃねえか。いや本当は俺あんまゴリラとは合わねえって思ってんだけど、なんでこんなことになってんのかな。あ、またそういう。ダメだよそんなこと言っちゃ。俺の育児だし。そりゃ桐崎さんが一条くんのことをいいなって思ったからじゃない？こっそりノート取ってあげてるとことか
友達が先生に叱られそうな時、自分も一緒に叱られに行ったり、見知らぬおばあさんのために何時間も探し物手伝ったりとか。ほらね、いっぱいあった。私は桐崎さんがどうして一条くんを好きになったのかわかる気がするけどな。 이건 뭐 거의 고백 아니냐? 그리고 때마침 열쇠가 떨어졌고 これって鍵ってまさかまさかあなたらそれ違うの。これは家の鍵でじゃなくて家の鍵と間違えて。え本当ね、これうちの古い本棚の鍵でね、それと間違えて。やだ、すごい恥ずかしい。何やってんだろう私。とにかく違うの。あら 하여간 진짜 오지게 귀엽죠? 이후에도 위장연인 행세는 계속해서 이어졌고 여전히 둘을 감시하고 있는 클로드였죠. よくやるね、あの二人も。なんでこんなことになるのよ。せめてあのメガネをなんとかできりゃな。それは無理。あなたクロードは人の話なんて聞きはしないもの。これじゃいつまで経っても。まあでもよ、別に秘密を守れるような親しい友達になら言ってもいいんじゃねえか。たとえ一人でもよ、状況を分かってくれるやつがいれば、お前だってだいぶ気も楽にな。ああ、そう。ならあんたはそうすればいいんじゃない？は？なんだよ。 어째 또 짜증을 가득 내버리죠. 절친인 슈에게 상담을 받는데 なるほど。よくわかんねえけど、その秘密とやらを友達になら言ってもいいんじゃねえかと。でも桐崎がお前以外の特定の誰かと仲良くしてるとこって一度も見たことねえんだよな。 그도 그럴 게 압도적으로 뛰어나버리는 혼혈미소녀죠. やっぱさ、どっか壁あるんだよね。避けられてるみたいな。金髪美人の帰国子女ってだけで話しかけづらいけどさ、一条くんの時と態度全然違うし、私たちのことも本当は見下してんのかも。考えてみたら、あいつが転校してきて以来結構長い間一緒にいたけど、恋人のふりをするのが精一杯で、普段のあいつのことなんて全然見てなかった。岩下さんはポニテの子、テニス部で活発で明るくてよく話しかけてきてくれる。 방과 후 혼자 남아 친구 목록을 정리하고 있던 여주. 그 모습을 남주에게 제대로 들켜버렸죠. 見たの？聞いてたの？待てタンマ。たくおかしな話だな。似た境遇に育ったやつってやっぱ思考も似るのかね。俺も作ってたぞ、そのノート。 남주 역시 친구 만들기 위해 부단히 노력했고 그 누구보다 여주를 이해하고 있었죠. 岩下はいいやつだぜ。スポーツの話をするとすげえ熱いんだ。鈴木は勉強できるから分かんねえことを聞けばいい。あ、守谷なんかお前と相性良さそうだぞ。確か話したがってたはずだ。 그 상냥한 참견에 또 무지하게 부끄러워진 여주. 어김없이 츤츤거리기 시작했으니 ほんと可愛くないよなお前って。当たり前でしょ。なんで私が本当の恋人みたいに可愛くしてなきゃいけないわけ？所詮あんたとの仲なんて演技なんだから。分かってるっつーの。演技ってどういうこと？ 어쨌든 남주의 좋은 덕분에 친구들이 생긴 여주. 무사히 반에 녹아들 수 있었습니다. いやー、気分いいわ。これぞ私の夢にまで見た高校生活。あとはこのもやしっ子と別れられさえすれば完璧なのにね。同感ですなゴリラ姫。あの日以降、今まで俺の前ではむくれた顔しか見せなかったこいつも最近は少し笑った顔が増えてきた気がする。あの二人ほんといつも一緒にいるのね。うん、いいよね、ラブラブで。いいわけないでしょう。好きなんでしょ、一条くんのこと。気づいてないと思ってたの？呆れた。だって一条くん彼女がいるんだよ。私邪魔にしかならないよ。私ずっと一条くんはあんたのことが好きなんだと思ってたけど。 예전부터 둘의 사이를 정확히 보고 있었던 룰이 오노데라를 상냥하게 위로해주더니 安心しな小崎。チャンスぐらいは作ってあげるから。 그러자 노 밖으로 남주에게 돌진하는 이 녀석. 今日私たち
あなたの部屋で勉強会開きたいんだけど構わない？ 물론 당연하게도 쌍수 들고 대환영. 오노데라와 공부 모임이라니 너무나 기뻤죠. もう瑠璃ちゃんが変なこと言うからどうしよう顔見れないよ。 거기다 너무 기쁜 건 여주도 마찬가지. 친구와 공부 모임이라니 꿈에 그리던 이벤트였죠. 어쨌든 남주의 방으로 들어왔고 一条くんの匂い。ああ、またやっちゃった。 이후에도 뭐 한껏 의식하는 두 사람이었죠. 그걸 아주 흥미롭게 보고 있었던 루리는 ねえ一条くん、ここ小先に教えてあげてほしいんだけど。 기가 막히게 둘을 붙이는 루리. 덕분에 아주 두근두근 정신 못 차렸으나 ああ、それ先にアルファに代入しないと解けないわよ。 그러더니 남주를 밀어내고 공부를 가르쳐주는 여주였죠. ゆるさん桐崎ゆるさん。ねえねえ、ところで小野寺さん、小野寺さんは好きな人とかいないの？ 이건 뭐 남주를 좋아한다고 말할 수는 없었고 私は今はそういう人は。そっか。そうか小野寺好きなやついないのか。グッジョブ桐崎。なな桐崎さん、俺もちょっち聞いていい？お前らってぶっちゃけどこまで行ってんの？ 갑자기 폭탄 발언해버리는 녀석. 사고치지 않도록 급하게 연행합니다. いいか、この際だから話しておくがよく聞けよ。 그렇게 모든 비밀을 털어놨지만 사실 애인인 척하는 걸 눈치채고 있었던 슈였죠. だってあんな面白そうなこと乗らない手はないだろう。だから嫌だったんだこいつに話すの。で、お前はできれば小野寺に誤解されたままでいてほしくないと。そりゃまあなんだ、だったら簡単じゃねえか。告白すればいいじゃん。できるわけねえだろんなこと。だって小野寺お前のこと好きだよ。 갑자기 말도 안 되는 얘기를 들어버린 남주. 오만 가지 생각이 들어 집중을 할 수 없었으니 やはり坊ちゃんと嬢ちゃんの仲はあんまり進展しとらんみたいじゃの。ここは一応真っ白か一肌脱ぐといたしやしょうか。 그렇게 위도적으로 창고에 가둬버립니다. やられた。あいつらこのために俺たちを。 그래도 뭐 대충 적당히 있다 나가면 된다 생각했지만 おとなしい。こっち見たらぶん殴るからね。お前まさか怖いのか。こっち見たら殴るって言ったでしょ。理不尽な。 어릴 적 트라우마가 있었기에 한껏 겁먹은 여주. 그 소녀소녀한 모습이 생각 이상으로 두근거렸고 우연히 또 럭키스케베까지 벌어졌으니 どいてよ。お前こそ。 그렇게 분위기가 무르익으며 묘해지던 그 순간 ご無事ですかお嬢。一条くん、よかった、心配した。 점점 미궁으로 들어가는 그들의 관계. 과연 오해를 무사히 풀어낼 수 있을 것인가. 오늘의 작품은 니세코이였습니다. 이야, 이것도 왕년에 럽코 1학년 작품을 가져왔는데 진짜 오노데라에게 푹 빠져서 밤잠 못 이룰 때가 있었거든요. 2010년대 럽코 중 여러모로 가장 뜨거웠던 작품이니까 안 보신 분들이 있으시다면 강추드립니다.